こんにちは、梶原隆です。今度こんな古民家を借りてこれを直すプロジェクトを始めます。これだいぶもう自分で修理してるんですよね。まだこの傾きをチグホールっていう機械で引っ張って傾きをこう直してる段階ですね。さあじゃあちょっと古民家の中へ。どんな感じなんですかね。ここは最後に使われてたいろりがここにあって、で昔のいろりがここにあって土とか石を全部きれいに出した状態です。ものすごい分量でした。いやー大変そうですね。広いし趣ありますね。ちょっと映画のセットみたいにも見える。なんとはい築200年。今後はどんなプランなんですか、その修理していく。今現在、腐ったところをとりあえず外したりして、はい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 。かなり傾いていた、大黒柱を向こうに引っ張ってます。そうですね、なんか外から引っ張ってるんですよね。今まっすぐ立ってます。この状態。おー、これが大黒柱ですね。でこの辺も全部床は張る感じなんですか、最終的には。本当はこっち全部土間にしたいと思ってたんだけど、もともとこのラインにハマチって言って、土間と床のラインがここにあったわけですよ、大昔は。ほう。それをこっちに直してあったんだよね、これは。はあ、なるほど。それをまた元のラインに下げて、しかも床も下げちゃおうかっていうなるほど。ことを考えてます。なるほど。なんかでもいろりやりたいよね。あ、いろりね。いろり。もういろりってかやぶき屋根だからやるんだよね、あれ。普通に断熱した天井を作った場合、いろりやると一酸化炭素が溜まってる。そうか。そんなノリになるかもしれない。まあちょっと今後どうなるか分かんないですけどね。薪は使いたいですけどね。今でもお風呂は薪のお風呂になってるよ。お風呂公開。いい感じですね。なんかおしゃれですよ。じゃじゃじゃーん。なんか立派っすね。これヒノキとかそんな。これヒノキ風呂ですね、まさに。おー。ガスで沸かすとかじゃないんですよね、これ。そうなんです。これは薪の釜にしてみました。しかもこれは薪と灯油の兼用型だから、薪をこの中に入れてタイマーをひねると石油のバーナーになって、でそれで薪に火をつけつつ風呂も沸かしてしまうという。なるほど。見た目もおしゃれですね。でこっちがお庭みたいな感じになるんですかね。そうですね。さっきの大黒柱を引っ張ってるやつはジグホールっていうんですけど、これがジグホールです。おお、いかつい。多分 1.5 トンとか引っ張れるのかもしれない。おー、すごい。これで家を起こして、向こうの柱が落ちてるから向こうに傾いてたんですよね、元はといえば。なるほどなるほど。その柱も今上げてあるんで、これを戻しても戻らないとは思うんですけど、ね、なるほど。家の傾きは、そもそも、このもみの木の切り株がここになかったらこの引っ張りたい方向には引っ張れなかったんですよ。これなんかご神木ほんとレベルのでかい木ですね、これ。直径1メーター弱かな。ここにさっきのワイヤーを引っ掛けて古民家の大黒柱を引っ張ってるんですね。地面もなんか舗装されたり。これは苦肉の策で川から石を拾ってきて並べてみました。すごい乾燥して白っちゃけちゃってるね今ね。まあでもいいんじゃないですかね。雨が降るとなかなか各石の特徴が全部出て、すごいいい感じです。なんかね、立派な縁側っつうんですか、あの辺っていうのは。縁側とは違う。縁側でしょうね。大きな縁側があってお庭が
で今実際に住んでるのはあちらの蔵を改造したところなんですよね。古民家の改装は多分とても時間がかかるので、確かに。まずはこの蔵に住んで、ここから現場に通える環境を作りました。なんかちょっとおしゃれなんですけどかっこいいですね。子供が映画見てます。なんか台所だったり内装も全部自分で作ったんですよね。まあでも内装は元々のままほぼ。あ、そうなんだ。そう、建具を動かなくなっちゃってるのを直したりとか、あと1階の床にコンクリ打ったりとか、床のコンクリートは知り合いの左官屋さんにやってもらいました。なるほど。はい。これが元々の蔵の扉。お手焼きでできてる。でこれとこれは多分防火用の本ちゃんの扉。石扉ですよね。もう土。あ、土なんだ。土壁と同じ素材でできてる。まあそれがここにしまってしまえば火事でも中は焼けないだろうっていう。なるほど。ものすごい防火でさらにこれが中にもう1枚。3枚扉で2枚は土の扉。カメラマンさん触ってください。土です。本当ですね。これよく見ると分かりますね。近くで見ると。そうだね。引っ越してきて庭に奇妙なものがあることに気づいたんですよね。石。水神様。なんかちょっと蛇とかにも見えるような気がしますね。とぐろを巻いてこっちに、蛇ね。こっち向いてるみたいな。いやでもなんか不思議な形ですねこれ。すでに大家さんに聞いても真相はわからないっていう。なるほど。敷地のどこかにあとは井戸があったっていうなんか話があるみたいですね。まあその井戸があったから多分水神様が祀られてた。なるほど。この周辺で唯一のいい井戸があったらしいんです。なるほど。ここにそこの百姓のおじいさんは子供の頃ここにこう小学校から帰ってくると水を汲みに来させられたと。天秤棒でこう桶を担いでここの井戸で水を汲んで家に持って帰ったっていう話を3回ぐらい聞かされました。で今は井戸は塞がれちゃったっていうことですよね。正直どこにあるかがまだ分かってません。なるほど。はい、でも今回は井戸を掘るということですよね。はい。なので井戸を掘るというか井戸を再発掘するのが目的です。果たしてそれができるのかもご期待ください。はい。村のおじさん曰くこの蔵の裏側に井戸があったそうです。蔵の裏側に井戸があった。はい。正確な場所を覚えてる人は今んとこ出てこないです。なるほど。なもんでどうやって井戸を探すかって考えた時に、はい、ダウジングを考えてやってみました。じゃあその動画へと行きたいんですが、はい、これから何日か経ってもう今ちょっと穴が掘ってあるんでそれをまず見てください。先にそっちですね。これでどのぐらい掘ったんですかこれ。これ3時間ぐらい。はあ、でも結構掘れるんですね。時間っていうかもう暑くてやってらんないね。ただもっと深く掘るにはもっと広く掘らないとそのスコップがうまく使えない。なるほど。その穴を掘るテクニックがまだよく分かってなくて、意外と苦戦してます。ユンボで一気に掘ってしまいたい気がものすごくしてます。それはあんま夢がないんじゃないですか。ユンボには男の夢が詰まってると思うんだけどな。そうなんですね。もうだってものすごい土いっぱい掘れるんだよ。まあ確かに。もうここの土とかを全部1日で向こう側に持ってっちゃうとかできるわけ。確かに。男のロマンですよ。
全部で何日ぐらいかかりそうですか？井戸を花から掘るのだと多分23週間。ただ元々のあった井戸にぶつけたいなるほど。考えてるとどうなんだろうっていう。もうそもそもこの位置がっていうことですか？この位置も分かんないし、広い井戸なのか狭い井戸なのかも分からない。なるほど。確かに確かに。なんでまあとりあえず掘ってみようかなと思って掘っちゃってみました。はい、じゃあちょっと引き続きその過程を見せていただけるということで、一つ楽しみにしておいてください。は最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画があることを祈ってお別れしたいと思います。お疲れ様でした。